昭和45年の新春を迎えた防衛庁では、第3次佐藤内閣の改造に伴い、1月16日、日野基町本庁舎において、新旧長官の離着任式が行われた。最後の栄誉礼を受け、防衛庁を後にする有田前長官。初登庁した中曽根新長官は、儀仗隊の栄誉礼を受けた後、初訓示を行い、第一線の指揮に期待するとともに、防衛問題を国民の広場に出し、一般国民の認識を高めたいと、その抱負を述べた。さらに政務次官も坂村義政氏から土屋義彦氏に交代することになり、1月20日その離着任式が行われた。総の中曽根長官は1月21日から2日間北辺の防衛に活躍する隊員たちを激励した。また2月4日中曽根長官は横須賀の海上自衛隊と防衛大学校を初度巡視した。潜水艦道潮、護衛艦峰雲などを熱心に視察する中曽根長官、そこには隊員と共に行動する長官の意欲的な姿がうかがわれた。防衛大学校を訪問、学生の儀仗隊と音楽隊の栄誉礼を受ける中曽根長官。長官は学生宿舎を視察した後、およそ2000人の学生を前に国防と外交について講演した。防衛問題を国民の広場に持ち出し、自衛隊を総点検するという、つまり日本の防衛と防衛庁、自衛隊を診断する会が2月13日発足した。民間の有識者10人からなるこの会は、3月から5月にかけ陸海空の各部隊を回り、国民は自衛隊に何を期待し、自衛隊は何を反省すべきか、国民的見地から日本の防衛問題に対してレポートを提出してもらい、今後の業務計画、予事防、国防白書などに反映していくものである。白雪に覆われた北海道では、2月8日からおよそ1週間、札幌市を中心に全日本冬季総合競技会が開かれた。この大会には陸上自衛隊北部方面隊を中心に隊員選手も参加。スキーの男子40キロリレーで北方スキー訓練隊チームが見事初優勝して天皇杯を獲得。またバイアスロンの団体総合でも7連勝するなど、各種目にわたって大いに活躍した。3月21日、防衛大学校では本科14期生492名、理工学研究科7期生48名の卒業式が行われた。佐藤内閣総理大臣、中曽根防衛庁長官はじめ、内外多数の来賓、父兄、在校生の見守る中で、大森校長から卒業生一人一人に卒業証書が授与された。そして桜咲く4月4日、多数の来賓出席のもと、第18期本科生582名、第9期研究科生62名の晴れの入校式が行われた。
入校式の後、陸上競技場では上級生の観閲行進が行われた。一方、航空自衛隊では将来我が国の航空機の開発に備えるため、昭和44年10月実験航空隊にテストパイロットコースを設けたが、その第1期生4名の卒業式が3月31日行われた。航空自衛隊岐阜病院では昭和45年4月男子隊員にとって初めての準看護師課程が設けられ、第1回学生15名が入校した。そしてその適性が認められ、9月28日待望式が行われた。また実験航空隊でレーザー光線を利用した射撃照準調整の実用試験が行われ、その実用性が確認された。3月28日29日の2日間にわたって防衛庁本館大会議室に佐藤内閣総理大臣を迎えて高級幹部会合が行われた。佐藤総理は訓示にあたって、防衛力なくして国の平和と独立は保ちえない、職責を自覚し盛況な部隊を作り国民の信頼に応えるよう強調した。3月14日人類の進歩と調和をテーマに世界77カ国が参加した史上最大の日本万国博覧会は、自衛隊音楽隊が高らかに奏するファンファーレと特化隊の放つ祝砲で開幕した。民族、風俗、習慣を超えたこの人類の祭典に我が自衛隊はあらゆる支援を行った。空港では世界各国から訪日する多くの貴賓を迎えて凛々しい儀仗隊の活躍が見られた。3月10日、陸上自衛隊は3個連隊戦闘団を新設、念願の18万人体制を確立した。福島の44、大久保の45、海田市の46、各普通科連隊が新編され、それぞれに新しい自衛隊機が授与された。航空自衛隊では昭和45年4月1日から正規課程としてスタートした通信教育による総務専門員課程の成績優秀者女子職員を含む27名に対し、学校長の教育褒章が授与された。
初の国産ミサイル、内機 J を装備した第三公社軍が6月30日、千歳基地に誕生した。従来のアジャックス型に代わって高性能を持つこの内機 J 型は、F-104 と合わせて北方の防空体制を一段と高めることであろう。スズランの花咲く北海道では、北部方面隊の野営訓練が繰り広げられた。野外調理協議会で味自慢、腕自慢の隊員たちが野外給食の管理、調理技術、創意工夫を競い合った。海上自衛隊初めての世界一周、そして国産初の練習艦カトリの処女航海と多くの話題を集めた第14回遠洋航海部隊は、6月30日、中曽根防衛庁長官はじめ関係者多数の盛大な見送りの中、東京晴海ふ頭を出発した。谷川清澄司令官以下735名の一行は、初訪問国のベルギー、オランダ、セネガル、ケニアなどの4カ国を含めて11カ国を訪問。各国の盛大な歓迎を受け、友好と親善を深めた。山田正夫陸上幕僚長の勇退に伴い、後任に衣笠駿陸将が決定。その離着任式が7月1日防衛庁において行われた。7月1日、房総半島一帯を襲った集中豪雨は、千葉県下各市町村に大きな被害をもたらした。陸海空自衛隊は、現地に2000名の隊員を派遣。佐藤総理も被災地を視察した。そして自衛隊の救援活動は、災害に打ちのめされた人々を大いに力づけたのである。諸外国との交流を深める防衛研修所は、5月29日、大国国防大学生一行を迎え、防衛研修所にて麻生所長以下署員と懇談した。また7月10日、クレメンチー空軍少将を団長とする15名のイギリス国防大学生が訪問した。さらに7月24日、邦陸軍中将を団長とする35名の中華民国国防研究員の訪問を受けた。7月4日、防衛研修所では第17期一般課程34名の卒業式が行われた。ボーイスカウトの祭典第5回日本ジャンボリーは8月6日から5日間、
静岡県朝霧高原にて開催されたが、これに先立ち陸上自衛隊は34普通科連隊長上原一佐を団長とするジャンボリー支援団を編成した。皇太子美智子両殿下をお迎えし、およそ3万3000人の和光度の大集会に、支援隊は会場設営、通信、機材輸送、医療など心温まる支援を行った。陸上自衛隊は昭和45年度業務計画に基づいて部隊の新改編配置変更などを行ったが、その一つ、フォーク部隊の機関要員である北海道東千歳第一高射特化軍第116特化大隊竹下2佐以下213名は8月5日福岡県飯塚駐屯地に移住した。8月5日大宮駐屯地において301化学発煙中隊が101化学防護隊に改編された。またこの日富士学校でも装備開発実験隊が編成され、従来の機械化実験隊をもっと幅広く国内開発の陸上装備品の実用試験を行う部隊にしたのである。一方、校舎学校ではフォーク部隊の教育及び教育支援にあたる309、310両フォーク射撃二個中隊の編成完結式が行われた。空に憧れる大学及び高校生を対象にした夏季航空教室は、航空自衛隊6つの基地で7月下旬から8月中旬にかけて行われた。規律ある団体生活と体験搭乗に参加者は大いに満足したことであろう。陸上自衛隊の次期戦闘車両として昭和42年から新装甲車の開発が進められていたが、このほど試作車が完成、7月13日から霞ヶ浦で各種テストが行われた。防衛庁技術研究本部では数々の研究開発を進めているが、新しい短距離対空誘導弾を開発するために研究試作した試験用飛翔体を10月新島において発射した。また8月から11月にかけて新しい対戦車誘導弾の発射試験を行った。
6月2日からおよそ3ヶ月、鹿児島の佐多岬において、中部西部両方面隊機下、各部隊延べ 24,369 名が勢ぞろい、対空射撃演習を展開した。陸爆特命の障害処理を含む連隊戦闘弾演習が10月13日から4日間、搭載艦大月第8師団長のもと霧島演習場一帯にて繰り広げられた。この演習は70式地雷原爆破装置を使って人前地雷原を一挙に突破するものである。これは新型救難用携帯無線機の実用試験である。遭難機の発見や乗員の救助をより早く確実に実施するため、改良と試験が繰り返される。昭和41年から開発が進められてきた我が国最初の本格的ジェット輸送機 XC-1 の試作1号機が完成。11月12日岐阜基地で初飛行に成功した。海上自衛隊45年度増艦計画の一つ、護衛艦綾瀬が完成。9月16日、東京石川島造船所において、その進水式が行われた。45年度の総合訓練ともいわれる海上自衛隊の秋季大演習が九州及び四国沖で実施された。訓練海面に向かう洋上で走りながら各艦艇に燃料を補給する給油艦浜名。9月8日、中曽根長官は就任以来初めてのアメリカ訪問に旅立った。両国の安全保障、沖縄返還に伴う基地の整理など諸問題について両国首脳の間に意見が交換された。自衛隊の前身、警察予備隊が創設されてから今年はちょうど20年である。自衛隊では創設20周年記念行事として8月から11月にわたって全国各地で多彩な行事を行った。富士駐屯地での祝賀式、演芸大会、そして野外交換会。中央体育大会、音楽隊合同演奏会、11月1日第20回自衛隊記念日中央観月式を迎えた神宮外苑国立競技場前、観月館佐藤内閣総理大臣、
この日、神宮の森はおよそ5万の大観衆で埋め尽くされ、陸上自衛隊中央音楽隊の勇壮な演奏を皮切りに、陸海空各部隊の威風堂々の行進が展開された。参加隊員4800名、火砲、ミサイル、ロケット、戦車など320両、航空機100機。満20歳を迎えた自衛隊の晴れがましい姿に、沿道を埋めた観衆からも惜しみない拍手が送られた。明けて11月3日、恒例の観艦式は場所を相模灘に移して盛大に挙行された。観閲官望月の中曽根防衛庁長官、内外の来賓招待者およそ4500名、星野自衛艦隊司令官以下1600名、艦艇45隻、航空機48機が海上自衛隊の一端を披露した。また自衛隊の広報行事の一つとして、恒例の自衛隊音楽祭りが11月10日、東京千駄ヶ谷体育館で催された。創設20周年にふさわしい内容と、70年代の未来へ前進する自衛隊を象徴する力強いミュージカルページェントは、会場を埋めた観衆を魅了した。自衛隊と共にその半生を歩んできた小畑事務次官がこの度勇退することになり、新たに宇津美仁氏が就任。その離着任式が11月20日防衛庁で行われた。10月2日から6日間、精鋭の機械化部隊といわれる陸上自衛隊第7師団は、秋深む北海道八重洲別演習場を舞台に、第5師団、第1空挺団、さらに航空自衛隊の支援のもと、陸幕長特命の大演習を行った。こうして昭和45年も自衛隊は数々の活躍をしてきた。いまだ硝煙やまぬインドシナ半島や中東など世界の動きを考えるとき、人類に平和が訪れるのは一体いつのことであろうか。永遠の平和と繁栄を願う日本国民にとって、自衛隊の任務はますます重要になってきた。